せーの。キロハナ、キロハナ、キロハナ。Wanna be free of this こ heart. のような機会をいただけたことを感謝しています。私たちのフラが見てくださる方々を少しでも明るい気持ちにできたら嬉しいです。 Please you here more than I 今回私たちのフラを皆さんに見ていただく機会を得られたこととても嬉しく思います。私たちのフラが皆さんに、たくさんの幸せを運ぶことを祈っています。ありがとうございました。楽しみに。 close my eyes and never again hold you tight. 今日はありがとうございました。久しぶりにメイクをして衣装を着て踊れてとても楽しかったです。コロナ禍で大変な時期でもありますが、ずっとフラを踊り続けたいと思います。今日はありがとうございました。楽しく踊らせていただきました。貴重な機会をいただきまして本当にもう満足しています。なかなかイベントにも出かけていくこともできないんですけれども、こうしてキロハナのスタジオに来てみんなと会えたのもすごく思い出になります。ありがとうございます。これからもずっと美香先生の下で、フラを学んでいきたいと思います。ありがとうございます。アロハ。これまで当たり前だったことがいろいろできなくなった時、戸惑いもありましたが、美香先生はオンラインで私たちにフラを教え続けてくださり、また心の支えになりました。今日は改めてみんなと仲間と一緒に踊れたことを本当に幸せに思っております。このような機会を与えてくださって本当にありがとうございます。早くみんなでこのスタジオで踊れることを楽しみにしています。はい、今日は本当にありがとうございました。このような機会を与えていただいて本当に感謝しています。今日は3人で楽しく踊らさせていただきました。ありがとうございました。本当に3人で踊ってこんな楽しいことはなかったです。ありがとうございました。今日は楽しかったです。ありがとうございました。今回このような素晴らしい機会を美香先生と皆様にいただけて大変感謝しています。これからも一生懸命頑張って練習していきたいと思いますのでよろしくお願いいたします。ありがとうございました。楽しくて大好きでずっと続けてきたフラをずっと一緒にみんなとこれからもずっと続けていきたいです。踊り続けたいです。ありがとうございました。今日は久しぶりにお化粧をして綺麗なドレスを着て踊れて嬉しかったです。ありがとうございました。貴重なパフォーマンスの機会をいただきありがとうございます。今日はキロハナオハノのみんなと踊ってるつもりで踊りました。先生マハロー。いつもフラを学べる環境を与えてくださる美香先生にすごく感謝しています。去年1年はフラが踊れることがとても当たり前じゃないということを痛感した1年でした。今は離れていても一緒に学ぶことができるフラシスターやいつも支えてくれる家族とか美香先生たち美香先生がいてフラができていることにすごく感謝しています。本当に貴重な機会をありがとうございました。本日はこのキロハナのハラウで、久々にみんなで集まって心を一つに踊ることができてとても嬉しかったです。このハラウは、美香先生の学びを多く得て、あとは私たち生徒と美香先生のエネルギーを交換できる本当に特別な場所です。ここでまたみんなとあと美香先生と学びを得られる日を来るのを本当に心待ちにしています。今日はこのような機会をいただき本当にありがとうございました。アロハAloha kako, Maha Leni Mika, Miss Alohula 2010, and Sensei of Kilohana, Japan. Now, 2020 has been a crazy year, right? For all of us, all across the board. But here at Kilohana, we've been able to use hula. Of course, we've been Zooming and doing online lessons and all of that. But we've really been using this time and using hula to really keep us together and keep us connected during this difficult time. And we want to mahalo you for this great opportunity to be able to share our love, share our aloha, and share our hula with all of you. And ganbatte to all the dancers in Japan. Keep dancing, we will get through it. Aloha. Aloha.